んじゅるみさん、どうもこんばんは、高橋です。今日はですね、最強のこちらですね、ステイス、これのご紹介です。私ですね、こういう釣り道具研究家をやっております。でベイトリールのちょっと研究今ずっと進めてて、でアンタレスでカルカッタ、スティーズ、まあいろんなねもの、もう何台買った、50台ぐらい買ったかな、でなんで俺がそうやってさ買ったかっていうと、こいつらの凄み、もちろんこれカル、これ最高級ですよ、めちゃめちゃいい。あとこちら、ここにあるね、わかるよね、これ懐かしいよね、これこれもいいんだよな、これメタニウムのね、15メタニウムディシートで、全部のリールいいですよ、はい、いいんだけど、総合力に行くとね、こうやってこれアンタレスとかあるけど、いろんなの使い込んで一番感じたのが、圧倒的にこいつの勝利、圧倒的、これはこれはもうね、みんな言わんからな、本当のこと、なかなかこれが一番いい。もう正直ファイヤーウルフとスティーズだけ持っとけばいい、そんぐらいこれバーサタイルなの。でアンタレスあるでしょ、あそこにアンタレスとかは、それはもちろん世界で一番飛距離が出ると言われてるベイトリールで、飛距離がいいとか、おかっぱりから遠くに飛ばしたりとか、そういう時はすごくいいんだけど、いろんな面でね、近距離も打ったり遠距離もやったり、いろいろやる込んでいくと、近距離ちょっと使いづらいな、アンタレスね。でこのスティーズが、その僕は結構ね、最近そのボートが好きなんですよね。おかっぱりもいいんですけど、ボートの釣り覚えたら、もちろんそのボート代が8000円なり1万円なりかかったりして、ちょっとお高いんですけど、ボートの釣りを一回覚えたらもう戻れない、おかっぱりの10倍面白いね。でそこにたどり着くには、まあ子供たちは皆さん将来ね、働いて稼いで、そのお金でボートを乗ればいいだろうし、まあ高校生とか中学生じゃちょっと自分でねボート乗れなかったりすると思うんだけど、やっぱりがっつり働いてね、がっつり働いて稼いでいただいて、でボートに乗るのが一番いいかなと思うね。でもおかしいよね、今の日本社会、稼ぎたくても稼げないっていうね、で稼げなかったら自己責任なんて言われちゃってね、とんでもない世の中ですけれども、稼ぎづらい世の中、一部の人しか稼げない世の中なんですが、まあ稼いでボートに乗ってみてください。でボートで乗った時にね、このスティーズ CTSVTW、 これが遠距離もいけるし、近距離もピンのスポットストーンストーンで、もう圧倒的なんですよ、レスポンスが。もうまず持ちやすい、小ぶりで、日本人の小さな手に、日本人ってね180ある人いないんで、ガタイが180以上だったらねいいと思うんだけど、まあ170センチぐらいの人だったら、これが持ちやすいのよ、スッと、もうなんか持ってない感じ、もう手に馴染むのよね、サイズ感が、もう最高これ。でスティーズが一番です。だから正直今からそのあれもこれも買えないじゃん、アンタレスだカルカッタだ、誰もこれも買ったら大変だから、俺がおすすめするのはこれ一生もん、これ一生もん、スティーズとファイヤーウルフ、このダイワのね、スティーズファイヤーウルフ、まあこれはファイヤーウルフのね、ショアコンディベンション、これ川村幸太郎さんおすすめの、やつだったと思うんだけど、これが良すぎる、本当にやばいよこれは。モデルがね、俺は 611MMH、 これを乗ってんだけど、これがもうバーサタイル、本当にこれ一本でいい。だから釣り行くときは、正直俺どっちみちさ、リールとかさね、何十個も50個も集めてあってさ、使い切れないやん。でも俺はそのなんていうのかな、研究したかったから買ってきた、今まで。みんなにそのどういう、本当はどれが一番いい、何使いたい、でこれ一本ありゃいいよみたいな、実はこれ一本あればいい。なんでかっていうと、遠投もできる、近距離もできる、何でもこのファイヤーウルフとこれだけ、この一本で 98% の釣りを網羅できるよね。だから
買うんだったらこのスティーズが実は一番使いやすかった。あんま言いづらかったんだけどね、アンタレスとかさ、まあ、カルカッタも俺は好きなんだけど、結構あのカルカッタとかもこれいいなって感じするわけ、使っててで、なんだけどかっこいいじゃん、またこれ夢があるカルカッタ、これはもういいんだけど、でもあなた1本しか竿使えないよ今後って言われた時さ、あらゆる釣りをするわけじゃん、遠投したい時もある、近くも打ちたい、いろいろしたい、あれやりたいこれやりたい出てくるよね。そうなったらもうこれなんですよね。だからこのスティーズのこれのね、多分みんなね言わないんだよね、こういうこと、うん、あの本当のことだから、これ言っちゃったらね、それは他の方々にちょっと商売上がったりになった、本当申し訳ございません。これはね、これだけ持ってたら大丈夫だから、もうこれをちょっと高いんだ、これも高いよ、ファイアウルフ、これ竿が多分5万4万いくら5万ぐらいしたと思うんだよ。で これは何万かするわな、まあ、ちょっと数万円するわな、ちょっと高いわな、だけどこれ1本あればもう俺たちの釣りは完結するよね、うん、このスティーズは本当にもうね究極のベイトリールと言っていいだろうね。これ考えた人すごいよ。あとこのファイアウルフの出来ね、本当にすごい。初め使った時に俺あの当時ファイアウルフにカルカッタつけて、ファイアウルフにアンタレスつけたりして釣りしてたんだよ。でもちょっとしっくりこないなと思ってたので、スティーズをやっぱりね、台話でスティーズつけてこのファイアウルフ使った時に、これ以上の竿はもう日本に存在しない、うん、これ以上の竿は絶対ないっていうのは俺の価値観、俺の感覚でね、全部使い込んでみての答えだから、ワールドシャウラだね、いろんなもの使い込んで、いろんな竿、あと俺はエクスプライドよく使う、あとカリスマスティックもよく使うんだけど、いろいろいろんな竿使い込んで、結果がこれだ、ファイアウルフ、これだけ皆さん持ってってください。これがね、どっからどう見ても最強なんで、本当に使いやすい、うん、本当に使いやすいし、これだけ持っとけば全てが完結できる。だから倹約にもつながるよね。で俺はそのなんていうのかな、まあ、仕事として釣り道具研究するっていう形でね、これ以上必要ないんで分かってるよ。例えばアンタレス全種類揃えてみたりさ、カルカッタシリーズも全部集めてみたりしてさ、並べてみてさ、家にで使ってみてさ、ちょっとずつで、その時に違いを感じて、それを皆さんになんていうのかな、視聴者の人に伝えたい。そのために俺やっぱり買ってたんだよね、うん、自分でやってみて、実はこうだよってことを、いいことを教えたいからさ、自分がカッコつけるのはもう100年早いよって俺今思ってて、自分のエゴとかそういう人間多いわけだ、で俺も多少エゴがあるわけだ、で自分のエゴがどうとかそれはどうでもいいよ今はな、うん、やっぱり視聴者の人がどう感じるか、実はベストは何なんだって分かんないから、であれもこれも買ってちょっと散財してさ、でも使い切れない、うん、買えない、奥さんいる、子供がいる、ローンがある、車のローンがある、家のローンがある、買えない、もう1個しか買えないなった時、このスティーズファイアウルフとこれ1本揃えとけばバス釣りはもう完全にこれで網羅できるから、ブラックバスやるんだったらもうこれだけだ、ね、このセットだけ今すぐ皆さん買ってください、はい、この間選挙がありましたけど、皆さん選挙行きましたか。僕は実は非国民、ほんとろくでなし、もうね喋っちゃいけないレベルですよ自分は。なんでか分かります、選挙行ってないんだから、選挙に参加すらしてないんだから、ゴミですよ、うん、外で出てどうのこうの言える立場ではない自分は、はい、ただ私がなぜ行かなくなったかっていうのは、無気力になっちゃったんだよな、その政治に参加する、選挙に参加する、要するに日本のルールを決めるときに自分の意見を出す、それができなかった今年は、うん、もう完全な無気力状態だよな、選挙に行かないってことは、国のことに関心がないわけだから、それは頭が悪いって話だ、うん、でまあ俺たちがやっぱりそう生きていく中でね、まあ国民たちが本当に今マインドコントロールがすごくて洗脳されてる子供たちがすごく多い、うん、いわゆるかなり頭が悪い状態になってるんだよな、自分で分かったつもりになってるんだけど実は何も分かってないみたいな、やっぱ裏の裏見なきゃダメだみんな、ああだから俺たちがこうやって末端でやるんだけど、やっぱり上級国民の方々、日本のトップの方々ね、支配者層の方々はまあなんだかんだ9割のね、うん、俺たち、まあ庶民だよな、庶民にとっては辛い政策やってきてるわけだから、ああ
だからそこら辺をね、やっぱり俺でもう政治ぶっ壊さなきゃいけない。政治家にならないかもしれない俺今から。うん。